こんにちは、ダイスです。今回は素敵なお家を建てよう、建築屋さんでアルバイトをやっていこうと思います。後ろでコートさんが遊んでるんだけど、途中でなんかパラシュート開いてましたよね。なんでそれで開くのかな気になる。あとこの働く車も使うんですかね。はい、気になる方はチャンネルの登録と高評価とコメントお待ちしてます。それではやっていきましょう。ハンマーを使えるなら家を建てるのを手伝ってほしい。建設資材バッグを持ってハイライトされた壁の一つに行く。ハンマーで壁を3回叩いて建築する。え、本当にお家を建てるんだね。時間は、6? あ、そっちにあるんだ。これだね。資材バッグを持って壁に当てる。あれ?で、ハンマーを叩く。叩く?いいのかな ?1。あ、すごーい!できてきた!資材バッグはあれですね。2箇所に使えるようになってるみたい。1、2、3。え、楽しい!大工さんになってる感じがする。これハンマー一緒に持っていけなかった。先にちょっとつけてハンマー取りに行きます。あれ持てない。ハンマー、えい、オッケー。こっちの壁は任せて。はい、2箇所目。普通に窓もつくんだね。あ、ここは窓がないとこなんだ。なんか中側にもあるんだよね。中にも使うのかな。壁を作るっていうのは内側の壁もっていうことなのかが気になるよね。じゃあ2箇所つけちゃおう。先になんかこうやった方が効率いいかも。はい、で1、2、3ができない。3 よし、1、2、3できた。後ろの2箇所はこれでいけるかな。残ってるとこありますよね。ポンポン、オッケー。あ、待って、ハンマーが飛んだ。ねえ、取れない。ハンマーが飛んじゃった。あんなことなるんですね。ハンマー待ってないかな。まあいいか、とりあえずこれを、あ、待って待って、この資材バッグを使って中のところを私が作ろう。あとは任せた。1、あ、もうないや。あとハンマー取れた。2箇所一気に今できたみたい。真ん中だったから、ここ割ってるよ。奥だよ。奥のとこ行ってまだ時間あるよね。あ、できた。え、なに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 。あ、屋根は別で作ってくれるんだね。お、あっという間にお家完成。平屋建てだ。いいね。アンロックしました。建設作業用の服。え、待って、38ドルしかもらえないの。え、なんかちょっと少なくない。再び戻ってきました。さっき大きな働く車、あ、ごめん、やっちゃった。さっき大きな働く車使わなかったから、もしかしたら何か使うのが隠れてるのかもしれないので、もう一回やってみましょう。これいかにも使いそうな感じで置いてあるよね。あとね、これが気になってたんだよね。え、 TNT 爆弾じゃん。ちょっと待って、マイクラみたいだよ。 TNT ある。え、これどうするの。ん、どうしたの。あ、待って、もうい起爆してる。え、これで、ね、何するんだろう。待って、あ、ひどーいねえ、持ってたのに起爆、痛いよ。え、でも使いそうですよね。爆弾と、なんだっけ、玉掛けっていうんだっけ、あの丸いのついてる、工事現場でね使ったりとかする、働く車の作業者なんだけど、これもしかしたら建築でこの後使う。これも気になるんだよね。これなんだろうね。まだね敷地が広いので、もしかしたら違うのがあるのかも。
って思うんですけど、お話しかける人一人だけだよね。どうしてかな。いやー、ちょっと壊さないでいろいろ置いてあるの。ダメだよ、危ないから。これ使ってお家壊すんじゃないかって。え、そうなのかな。壊すのは好きかなになってる。監督はこの家を壊して建て直す必要があると言ってる。解体。好きな道具を使って家を破壊しよう。すごい、 TNT 使える。なんかトンカチみたいなの、金槌じゃなくてなんかね置いてあったけど、ハンマーみたいなやつ。私はじゃあ TNT にしよう。これってさ、1個ずつじゃなくて2個とか一緒に爆破できるのかな、数やったら。もしかしたら。え、なんで押しに来ちゃったのTNT 何個も設置したいんですよあ、車にする。 ありがとう。私もやりたかった。いやでも1個だと威力そんなことないかも。だから2個とか近いとこに置いてもいいんじゃないのかな。でも面白いですね。痛い痛い痛い、ひどいひどい。でもこれでなんか終わりそう。2個出したかったね。あ、終わっちゃった。せっかくだから押しとこっか。頭の作業用帽子がアンロックだって。1個ずつアンロックなんだね。ってことはあともう1個あるかもしれない。ちょっとこれ荷台に置いて次やろう。30ドル今度もらいました。さっきの方が8ドル多い。え、これまた建てるのかな。でもなんか置いてありますよね、廃材みたいなやつ。これ続く？あんた力がありそうだね、手を貸してよ。え、建材はみんな再利用してコストを削減するんだ。お、リサイクルだって。古い家から瓦礫を取り出しリサイクルマシンに入れる。椅子に飛び乗りリサイクルを開始。え、完成した資材をマークされた場所に運ぶ。すごい、これ3セットなんだね。3セットで多分このボーブリーさんみたいに全部の作業服が集まるんじゃないかな。とりあえず入れてみましょう。リサイクルマシンだったんだね、これに入れて。椅子に飛び乗るって言ってたよね、椅子に飛び乗る。お、なんか出た。あ、待って、揺れてる、粉々。お、自分で動くの今度はぐるぐる、攪拌的な感じかな。ぐるぐるして、次何が始まるんだろう。まさかこれ切る感じ。あ、シビアだ、位置が意外とね、位置がシビアだった。こう建材になったやつを切るみたいな感じなんですけど、タイミングが意外とシビアで。3回、あと7分、間に合いそうだけど何個あるんだろう。できました。え、待って待って待って、あ、入れてくれたんだ、ありがとうもう一回じゃあやろう。全部で何個になるんだろうね。10個ぐらいなのかな。さっき置いてあった数と同じだけとかっていうことだったら結構数ありましたよ、置いてあったの。これで最初の状態に戻るんだね、多分。家を建てる時に使ったあの資材バッグっていうのが多分これで出来上がるんじゃないかな。これ乗ってるだけで30秒ぐらい今経ってるって感じてたけど、間違いですね、1分ぐらい経ってる、乗ってるだけで大丈夫かな、間に合うかな。これでまた1個出来上がり。あ、なくなってるから持ってってくれてそう。え、またやるの、変わらない、大丈夫。はい、じゃあ続けます。これね、逆側にももう1個機械があるから別々でやるのかなって思ってたんですけど、1個でねフル活用するらしいはい、6分切りました。結構時間かかってるよね、1回でやっぱり1分ぐらいかかってるのかな。でもさっきよりですね、ここが一番難しいんだけど、ここの作業ほら完璧になってきた。数やればできるんですよ。で、最後の1箇所、はい、これでリサイクル完了。終わった？あ、なんか待ち構えてる。え、まだあるの？まだあった。わかりました。じゃあやりましょう。ザクザクにして、細かくしたら、これをくるくる回して、これより細かくしてるのかな？溶かしてるのかな？
どっちかですよね、多分。何かの液体と混ぜて溶かしてるのかなーって思ったんだけど、これ固まってるんで木材みたいになってるよね。ちょっと見えにくいんだけど終わったって、これで最後だそうですよ。これで最後だ。はい、できた。出来上がり。あ、本来出来上がりここに来てくれるんだ。しかもなんかジャンプちゃんとしてないとこうなるんだね。ひどいな。はい、残りがね4分37。結構時間余ったね。え、何やってるのそれ。ガチャガチャするやつなんだっけ、あのコンクリートを割ったりする機械だよね。あ、できた。あ、多いね。これで50ってことは38ドル、30ドル、50ドルっていう感じでもらえるみたい。で、全てのアイテムでこのウォーブリーのおじさんみたいに服がね全部揃うっていう感じになってるみたいです。いや、これ楽しかった。トータルだと30、38、50で100ドル以上にはなるんだね。もう一回見に行ってみようか。多分一番最初の状態に戻ってるから、今度はまた、建設っていう風になるんじゃないかな。あ、やっぱりこれで、ワンセットみたいな感じになってるみたいです。楽しかったはい、ということでこれもね前回は使わなかったから初めて触った道具なんですけど手にもね震えがきてて面白いですね。これ私普通に工具とか好きなんですけど、こういうの置いてあるところがあるって知らなかったから今回ね来てよかったです。はい、ということで今回は建築屋さんやってみました。よかったらチャンネルのご登録、高評価、コメントよろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた。 See you!